忍びの掟は忘れまいな。親の次に大事なもの、お前の心に刻むがよい。 忍びよ、目覚めてください。
そこにおるあの忍び、特に加勢などしておりませんが、構わぬのでしょうか。大事ない、刀もなく気力すらない。奴はもうただのふぬけよ。明かりで書をお読みかの。そうじゃな、まだほんの子供という哀れとは気の毒なことじゃ。ああ、銀一郎様も何かお考えがあるのだろうが。優しいな、狼を。お迎えに参上いたしました、我が主。うむ、表を上げよ。我が忍びよ。
命を賭し、我に仕え。狼よ、傷を負っておるようだな。そうだ、そなたにこれを託そう。薬水の評価がこれで傷を癒してくれ。見つけたらそうだな、葦の歯笛で合図をくれるか。ほら昔聞かせてくれたであろう、こうピーッとな。その音を頼りにそなたのもとへ行こう。堀に沿って進んだ橋の下に、ジョーがこの網つ…足…
堀のどん詰まりに抜け穴があるじゃろ。あそこも見張り手をとも大手じゃと。なんとも限界なことじゃ。戦が近いのかもしれんの。
狼をよく見つけてくれた。さあ参ろう。血の定めから逃れることしかできぬとはな。